おですよ。今回はいつもとは違って喋らずこんな感じで焚き火しますよ的な動画です。つまんなかったらごめんね。それでは控えめにいくわよ。冷たい風が乾いた頬を刺す点滅してた心のハザードに
しかったから置いてかれたようでいつものように何を見ても当たり前に疑わず豊のない空を見上げ素直にな
かれて立ち寄ってみる風の横では季節さんたち忘れないでと春へこの指と指今のままでも愛してみせて春へイェイイェイな気持ちはあなた次第よどうしてあなたへの想いの中で生きてる今をこの指に止まれこの指止まれこの指に止まれこの指止まれつかめそうならどうぞ許して夢のお願い距離と距離の指の先がやめられないわ春へイェイイェイな気持ちはあなた次第よどうしてあなたへの想いの中で生きてる今この指に止まれこの指止まれこの指に止まれこの指止まれガチモテガチモテガチモテこの指だけ
な時で生き続けたものだってあったでしょう。どんな気持ちも声にしていいことを知ってほしい。ハリハリなんでもありありあり、ハリハリなんでもありありあり、ハリハリなんでもありありあり、ハリハリなんでもあり、みんなでハイテンション。だから僕は歌うんだ、とても大きな声でね。この想いを諦めることはいつだってできる。何もないことなんてありえないでしょう。だってこうして歌ってる僕がいいんじゃない。何悩んで何気づくの、ほら目の前にいるよ。何悩んで何気づくの、 Feel yeah何でもあるよ、期待持たせてあげる。結構何でもあるよ、その手を信じてみ。何悩んで何気づくの、ほら目の前にいるよ。何悩んで何気づくの、 Feel like so。 何悩んで何気づくの、ほら目の前にいるよ。何悩んで何気づくの、 Feel like
こか